っちりしてるよね。スタッフさんとか周りの方にもすごく左は二重だね。現場を和やかにしてくださるなと思って、その一つ一つにいつもたくさん支えられていたなっていうのがあって、なんかその毎日が私にとってすごく草刈さんが会うだけでホッとするような存在だったなっていうのを込めて、はい。くしゃみが出ない。本当になんかホッとします。もう